はよ抱っこする？いで。しない。テント行く？テント戻るか？うん？顎。これは持って。顎。見る？抱っこ？いいよ、抱っこ。ちいちゃん、ドッグランあるみたいなんだけど、行く？お散歩。ちいちゃん行き止まりだわ。戻ろう。戻ります。いいよ、大丈夫だよ。
じゃあご飯食べる？帰る？ご飯食べないでもう帰るかい？テント入ろう。テントに入りましょう。じゃん。どうすよ。帰る？何どうした？鳥来てんじゃん。ちょっと行ってみたら。涼しくて気持ちいいね。なんかいる？偉いね、一人で待てた。はい、ごめん。お、タコじゃない。いいよ、おいで。はい、ありがとうございます。じゃあ水飲んで。なる？
ちゃん帰るよ。帰りますよ。そう、車持ってこ。行こう。よし、帰ろう。帰りますよ。見て。帰るよ。じいちゃん。帰るよ。